今回のロマンティック音楽会は一部と二部に分かれておりましてね、それで一部の方はずっと私が封印っていうか歌わないでおりました。だそういうショッキングな歌をお届けすることになっております。今世の中がね、憲法9条改正ということでだんだん軍国主義の世の中に近づきつつありますんでね、これは危ないと思いましたね。皆さんも息子さんやまたお孫さん、また自分のご主人、兄弟、ボーイフレンド、こういった人たちが赤髪一枚で徴兵制度で兵隊さんに取られる、帰ってみたら主人も息子も兄弟もボーイフレンドもいない、そういうのが近づきつつありますんでね、これはもう皆さんに目覚めていただいて大変だということを自覚していただきたいと思いましてね、私は昔作っておりました反戦歌、従軍慰安婦の歌とかね、また幽霊たちがね、戦争で死んだ亡霊たちが世と地球をずっと夜空を行進して回って反戦を唱えているそういう歌とか、悪魔の歌でね、悪魔はつまり、悪いやつですけども、それ以上に悪いのがつまり戦争を起こす人たち、原爆や何かを作った連中、そういう連中を、ね、に呪いをかける歌、そういう面白い歌でございましてね、でその後私の良いと負けの歌だとか、ワークションが働く人たち、またそういう困難に負けないで、ね、肺の中から立ち上がったその原爆少年で、そういう歌ですね、でそういう力強い歌と、そういうものを一部に並べております。そして二部の方は今度は心のビタミン、エレガンス、優しさ、愛で、心にしみるような歌で、そして普段疲れているそういうカサカサしたものをすっかり傷を癒す、またそこからエネルギーが生まれる、そういう二部になっております。ぜひこの一部も二部も全く対照的なプログラムになっておりますけども、その人情は結局は人情あふれるコンサートになっておりますので、ぜひお出かけいただきたいと思っております。